ほらほらあ、結構ほら上流でしょ。上流から下流にゴミと一緒に流れてきてる。あ、ゴミがあ、うん、も本当だ。うちょっと拡大できるかな、なかなか。ほら流れてる流れてる、はっきりと見えるね。そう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 。でこれずっと長身に続いてるからね。ほら流れてるよ。ゴミが浮かんでるから分かるね。濁流だねこれ、なんてね、群馬県側からほら、ちょっと流れてきてるんだよこれ。うわー、広いな。まだ向こうまだずっと続いてるよこれ。NEC はどうなってる？